さんお招き、失礼いたしました。宮城達さんお招きいたしました。今、島ぐるみの活動の中で本当に中心的役割を担って大活躍をされていらっしゃいます。資料が入っておりますので、ぜひそれを見ていただきながら、すると宮城さんに一つお詫びをしなければならないのは、その、冊子のホチキス留めになっている、分厚い資料のですね、後ろのページをちょっと開けていただきますと、26ページの次がなんと29ページになってるんですね。27ページと28ページが抜けてしまっているんです。本当に大事なページだったんだそうで、宮城さんには本当に申し訳ございませんでした。そのことも含めてですね、お話の中で沖縄の現状や戦いの実態をお話しいただければと思います。では改めまして宮城達さんです。どうぞよろしくお願いいたします。沖縄各市民会の宮城と申します。今日は集いにお招きいただき、心から感謝しております。24日の首都圏アクション国会包囲ヒューマンチェーン1万5000人の参加決起、非常に感動いたしました。1月の時は7000人と聞いておりますが、2倍以上の参加であります。と同時に、同じ連帯の戦いが全国6カ所で行われました。そしてその前日23日にはですね、沖縄の島ぐるみ会議が全国遊説を開始しました。山口市で1000名を集め、安倍首相の地元で遊説を始めました。そして今、この船橋での連帯の集い、まさにタイトルに書いたように、スタンドウィズ船橋、船橋から立ち上がろう、スタンドウィズ沖縄、沖縄と共に立ち上がろう、全国の戦いが一つになっていることに心から感激しております。では、レジュメに沿って、報告していきたいと思います。スタンドウィズ沖縄。辺野古の戦いは1997年1月、わずか18名、十数名の学習懇談会で行われました。その時の戦いに参加した今、辺野古を守る会の西川伊藤さん、自民党の後援会長でしたけど、まさかそんな巨大な基地は作らないだろうと思っていましたけど、説明を受けて、その自民党の後援会長を辞めて、すぐに座り込み闘争に入ったわけです。それから18年、辺野古新基地建設ストップは文字通り、オール沖縄の不屈の戦いに発展しました。そして今その戦いは確実に全国に広がりつつあります。しかし、今からがまさに正念場です。今からが本当に沖縄、全国の連帯、でそれをもとに全世界、アメリカに発信していく戦いが必要になってきます。5月17日、県民大会が開かれました。1995年の少女暴行事件以来、5回目と言われています。新聞報道は3万5000と書きましたけど、実際は5万以上でした。これはセルラースタジアムですね、消防の関係で3万5000人しか入らないことになっていますので、そう報道したわけですけど、そこの中で、新基地は必ず阻止できるとオール沖縄、県外、国外の人々が決意しました。私はその様子を見て、5月17日、県民一人一人が瀬長亀次郎に変わっていくという確信を得ました。瀬長亀次郎、沖縄ならですね、50歳以上のすべての男女が互角を超えて崇拝する政治家、党首であります。復帰運動の最大の牽引者、米軍支配、圧迫の最大最強の抵抗者のシンボルであります。まさにこの不屈という言葉が一番ふさわしい方であります。レジュメの一番後ろにその亀次郎の紹介をしておりますが、後で、ご覧ください。大会決議では、辺野古に基地を作ることは不可能である。
私たち県民は決して屈せず、新基地建設を断念させるまで戦うことを宣言すると5万人で確認いたしました。大会は文字通り老若男女、本当にいろんな方々がさまざまな形で参加しました。その時の思いを書いておりますけど、実は私の息子もですね、初めて、双子の赤ちゃん、2歳ですが、連れて、参加したわけです。ところがもう12時過ぎると、もう炎天下でどんどん暑くなってですね、隣にいた目を知らないおじいおばあが、もうあんたたち帰りなさいと、熱中症なるよ、あんたたちがいたことは証明してあげるからと、知らないのに証明してあげるからということで、家族で帰ったそうですけど、そういうエピソードもあるほどですね、もう本当に多くの方々が参加していました。その時の知事の発言の中核部分を紹介していきたいと思います。政府は普天間基地の危険性の除去がこの問題の原点だと言っているが、沖縄から言わせると、さらなる原点は普天間基地が戦後、米軍に強制接収されたことであり、何回も確認する。沖縄は自ら基地を提供したことは一度もない。普天間飛行場も、それ以外の基地も、戦後、県民が収容所に収容されている間に接収をされ、また、居住場所をはじめ、重火器とブルドーザーで強制接収をされ、基地が建設された。自ら土地を奪っておきながら、普天間飛行場が老朽化したから、世界一危険だから、辺野古が唯一の解決策だ。沖縄が負担しろ。嫌なら沖縄が代替案を出せ。こういうふうに言っているが、こんなことが許されるだろうか。私はこのことは日本の政治の堕落だと言っている。自国民に自由と人権、民主主義という価値観を保障できない国が世界の国々とその価値観を共有できるのだろうかと述べています。そして最後に知事は、どうか日本の国が独立は神話だと言われないように、安倍総理、頑張ってくださいと述べた後、このような内縄口で締めました。内縄中、教えてナイビランド。その後の記者会見で知事は、丁寧な言葉で、沖縄の人をないがらしのにしてはいけないという意味ですよというわけですが、僕は中学校の教員をしてましたが、時々ヤンキーたちの相手すると、ヤンキーの言葉はですね、教えたら殺されんろ、俺をバカにしたら殺す、沖縄で殴るという意味ですが、そういう普通は使わない言葉をですね、敬語交じりに使ったわけです。ナイブランド。下に本部長の男性の声を載せてますが、平たく言えば沖縄県民を馬鹿にするかということを、そこまで言うかと知事の並々なる決意を知り興奮した。これを聞きですね、もう会場が驚愕、どよめき、総立ちになって大歓声、大感激でした。知事のですね、本当に心の底からの決意を内縄の言葉で内外に示したということであります。丸さん、大会に登壇した共同代表、そして報告者3名、一人もですね、県外移設を言わず、すべて普天間基地撤去で揃え、新基地は絶対に作らせないと断言しました。この意味は、県民の戦いが質的に飛躍していることを証明しています。1995年の少女暴行事件、その時は基地は整理縮小という言葉でした。2010年の県民大会、基地は県外国外という言葉でした。2012年の県民大会、やっと普天間基地の閉鎖撤去という言葉になりましたけど、それでも数少ない方々がですね、県外という言葉を言い続けていたわけです。しかし、今回、オール沖縄は全て普天間基地の閉鎖撤去で足並みを揃えたわけです。その意味は、沖縄の方々が、本土の方々にもですね、そういう基地を押し付けてはならない、
痛みを押し付けてはならないというふうに私は高まったすごい連帯の表れじゃないかなと思っています。その後、小屋共同代表がですね、手の基金がわずか1ヶ月で2億円を突破し、その7割、1万6000人が県外の方々で、オール沖縄は日本に発展しつつあると述べたとき、涙を流す女性たちもいました。会場は万歳のうなりで大きな拍手で連帯を示しました。そして会場でですね、なんと990万の募金が集まったわけです。2007年のですね、教科書問題の県民大会、その参加者は、11万人でしたけど、その時の募金が670万です。今回は5万で990万。多くの外国紙幣や硬貨も入っていました。ここで私は集会に参加した県民のですね、声を2人紹介してみたいと思います。名護市の会社員47歳男、5月17日日曜日、5時起きして急いで用事を済ませ、昼食を食べ、名護を出発したが、10時、向こうは新基地拒否県民大会が行われるセルラースタジアム那覇市内の渋滞を予想し、西原インターチェンジで降り、途中からモノレールを利用すれば、12時、会場入りは楽勝との果ては、不発弾処理作業のため、浦添バイパスが通行禁止とのことで、迂回を余儀なくされた。沖縄の不発弾ですね、あと50年から70年は撤去するのにかかると言われるぐらい、年間300件以上のそういう不発弾撤去の作業があります。さらにモノレールは満員でなかなか乗れず、会場に滑り込んだのは開始15分前であった。せっかくの休日を過ばし、高速代、駐車代、弁当代、辺野古基金へのカンパ、合計4000円と金を使ったまで参加する。その理由は、これ以上県民差別を許してはならない、米軍絡みの事件事故をなくす最善の方法は基地をなくすことであり、新基地建設などとんでもないとの思い、目先の利益を優先して、後で後悔してはならんとの思いがあったからだ。県民が諦めない限り、政府の横行は止められる。あと一人の方は、65歳の金町から来た女性です。これまで仕事上参加できずにいましたが、晴天のもと、私たちやんばる組は意気揚々、和気あいあいとやってきました。かつて息子の県大会の応援に駆けつけて以来です。周囲の風景も状況も一変していて、切実な思いでした。けれどそれよりも何よりも、アルプススタンドのてっぺんまでも人で、アリンコ一匹潜り込めそうもない万有の人間には、どぎもを抜かれてそうになり、また上空には取材用ヘリや小型のドローンが飛び交う様には呆然となりました。他府県の応援機もここかしこに見つけ、何やら嬉しく思い、今後もどんどん増えてほしいと願います。小屋の知事の力強いメッセージには、これだけの人がオールスタンディングで連帯の意思表明をしました。ただただ感激でした。そして実に美しかった。私たちのこの意志、この思いがどうか遥か天空まで広く響き、知れ渡ってほしいと思います。私には孫はおりませんが、ランドセルを背負い、一生懸命歩いていく幼い人たちを見るにつけ、この子たちの未来の希望や幸福を私たちは最大限の努力をし、守らなければいけないと思います。利害を乗り越え、私たちは和教、教理でありたいものですね。これはタイムスの声案に載った言葉であります。レジュメの2枚目です。知事が当選したら、一部の革新勢力の中には、女子は必ず裏切る。そして保守勢力の中にも、今だけのポーズだ。絶対にまた政府の言う通りなという声がありました。しかし、決してそうではありませんでした。女子知事の政治姿勢、
県民の闘争力はますます強大になっています。菅長官との面談、新基地は絶対に建設できないという確信を持っております。安倍総理へ、辺野古新基地に反対する県民の思いとともに、私は絶対に辺野古基地は作らせません。沖縄県知事、あるいは県民は、辺野古移設計画に明確に反対していることを、オバマ大統領に伝えていただくようにお願いします。安倍さんはオバマさんに、この一言だけ、県民は反対しているようですが、絶対辺野古ですというふうに言ったわけです。中谷防衛省に、辺野古に基地を建設するのは不可能であり、県として絶対に反対していきたい。政府の姿勢に沖縄があえに苦しみ、自己決定権を主張するゆえんだと述べています。菅長官とのやり取りを少しだけ紹介します。菅長官の辺野古への新基地建設を粛々と進めるとの繰り返しと、安倍政権の強硬指揮への支持、問答無用という姿勢が感じられると強く批判、そして、なんとなくキャラウェイ高等弁務官の姿が思い出されて、重なり合わすような、そんな感じがしまして、私たちの70年は何だったのというように率直に思っています。これは、原稿になかったことらしいんですが、キャラウェイ高等弁務官を引用しました。キャラウェイ高等弁務官は、1960年代前半の米民政府、沖縄を支配している政府の最高権力者です。さっきの瀬長亀次郎の人民党の弾圧や、沖縄の自治は神話であると述べた最強の支配者、弾圧者でした。その人を引用してですね、そのように感じられるというふうに述べたわけです。そして、粛々という言葉もですね、上から目線だということで、その後、菅官房長官は、粛々という言葉だけはやめると言ったわけです。はい、下のタイムズの世論調査、ますます支持への姿勢への賛成、そして政府の姿勢への反対、辺野古基地への反対の声は広がりつつあります。ところが、県知事選、衆議院選で全敗した沖縄の自民党、県外移設の公約を掲げながら、ますます安倍政権にすり寄っています。なぜ自分たちがあんなに決定的に負けたのか、その反省がですね、いまだに見られません。うまんちの会の嘉手納の元町長はですね、この人たちも味方にして、さらにオール沖縄で頑張れと言っているわけですが、全くそういう気はありません。私はここでですね、この自民党県連や衆議院が県民を裏切ったことへの県民のですね、凄まじい怒りについて一言、別の本に書きましたので、ちょっと紹介しておきたいと思います。そして今、安倍政権とそれに屈服し、辺野古への新たな米軍基地建設を強行する中山知事と、自民党国会議員、県連の暴挙、石破幹事長の後ろで首をうなだれ、うつろな目をして座っている、再び琉球処分を放出させるような屈辱的なテレビでの姿、安倍首相の振興策の増額と、口先だけの基地の負担軽減に感謝の言葉を重ね、これで良い正月が迎えられるとの姿、言葉を見たとき、沖縄県民は体が震え、言葉にできないほどの知力、苦痛を覚え、県民の誇りと尊厳が地に落ちるとの恐怖を味わったのです。決して県民の脳裏から消すことのできないこの光景は、瞬く間に県民全体に広がり、共通する満行の怒り、意志に変わりました。その思いは確実に若者や子供たちに伝わったことでしょう。で、選挙になったとき、私も何回も聞きましたが、おじいおばあたちがそばに寄ってきてですね、兄さん、兄さん若くはないんですけど、兄さんとかね、兄さん、絶対に仲間を落とせよと言い寄ってくるわけです。衆議院選でも、私は1区でしたけど、1区、自民党の国馬、兄さん、国馬も絶対落とせよと
いうようなことを堂々と述べていました。そういう県民のですね、本当にほとばしるような公約破り、県民裏切りに対してもですね、全く背いています。丸にですが、新しく、島尻愛子という方が新自民党県連の会長に就任しました。その時の言葉がまた県民の総ス感を送っています。辺野古の反対運動は責任のない市民運動だと思っている。私たちは政治として対峙する反対運動の大きさに恐れおののかず、毅然と冷静に物語を進めないといけない。3ページです。この島尻議員はですね、沖縄の方と結婚した本土の方ですけど、台所から政治を変えると言って当選しました。ところがやってることはですね、本当県民弾圧です。八重山教科書問題で滝富教育長を国会に呼んでですね、強制指導する。あるいは辺野古の市民運動に対して警備を徹底しろというふうに要求する。そういう方です。来年参議院が選挙があります。彼女も出ますが、多分絶対に落ちると思います。もう今からみんな手ぐすに、巻いてですね、島尻を落とそうなと、みんなニコニコしてそうだなという感じであります。3、辺野古の戦いの現状です。1月から5月。やはり1月、2月ですね、県民の焦りがありました。指示が通っても1ヶ月、2ヶ月、なかなか政治が進まない、変わらない。外国の識者からも、手紙が来ました。法的検証よりも政治的決断を求めるべきじゃないか。私たち9条の会もですね、辺野古新基地埋め立てに対する尾長知事の政治的意思表明を求めるという、書簡を送りました。その間も県警、海部のですね、異常警備が続いています。キャンプシュワブ前で座り込みの逃走をしています。大浦湾ではカヌー隊、これは辺野古ブルーと呼ばれています。抗議船、これは辺野古ドリームと呼ばれていますが、制限区域内周辺でですね、抗議活動をしているわけですが、ここで皆さん資料の5ページから7ページ、ちょっと開けていただけますか。5ページの上は、この鎖、トンブロックでサンゴ礁が壊された状況です。その下はですね、右側は、海保がカヌーの運転手に飛び乗ってですね、後ろから羽交い締めにしています。6ページは、国会議員や県議の視察に対してもですね、海保が妨害します。7ページ。この海保のやり方はですね、自分たちが大型のボート船、エンジン付きに乗って、カヌー隊の上にですね、ぶつかっていって、そして転覆させるわけです。で、転覆させた上で、またその運転手を乗せて、カヌーごとですね、大浦湾の外まで置いていきます。人は外洋ですから、戻ってくるのに非常に危険な状態。そういうですね、弾圧をしているわけです。怪我人もたくさん出て、病院にも運ばれていますけど、この前の海保の長官は、そういうことは一切ないということで、わざわざ記者会見をしております。その後もご覧のように、このトンブロックでですね、どんどんサンゴが荒らされて、壊されていきつつあります。レジュメに戻りまして、そういう中で指示が動きました。丸4。やっぱり私は指示が動いたのをホップ、ステップ、ジャンプで呼んでますが、1月26日、知事が前知事の承認の法的承認の可否を検討する第三者検討委員会を設置しました。
7月までに答申が出るそうですが、7月と聞いてやっぱり県民は遅すぎる。もうその間にも辺野古は全部やられてるんじゃないかというふうな思いもありました。しかし、ステップ3月23日、知事は沖縄防衛局に岩礁破砕許可条件に基づき、海底面を全面的に作業を中止する、そういう停止指示を出せました。しかし、これに対してもですね、すぐに防衛局が副審査を農林大臣に出して、農林大臣はこれを効力を一時止めるということをやってるわけですけど、この行政副審査法というのは、国民が行政に対する空腹を申し立てるんであって、同じ防衛局が同じ農林省にですね、答えを求めて、当然それはもう政府内でそういう答えしか出てきません。これは今後正式な裁判になっていくだろうと思います。そしてジャンプが4月5日以降の菅官房長官、安倍総理、中谷防衛大臣との会談です。ここで私たちが待ち望んだ知事の政治的意思表明がきちっとガチッとですね、出て、それが報道されました。でそのことがですね、県民を勇気づけ、そして国内世論をどんどん変えていったことだと思います。5月20日には、日本記者クラブ外国人特派協会で講演し、400名の内外の記者が集まりました。そこでも知事は、辺野古建設は海上での銃剣とブルドーザーの基地建設だと言って述べました。日米同盟や安保が大切と言えるのは自ら負担しないからと批判しました。そして今日、那覇から訪米のために成田に立ちました。私も空港でですね、多くの市民と共に、激励しました。ロビーの中でも知事に会いましたけど、知事以外に、衆議院、県議、そして、那覇市長、名護市長、読谷村長が同行してですね、ワシントン、その他とですね、次官たちに会って、そして辺野古の出場を訴える。もちろん知事も1回だけでは終わらないということを述べています。で、沖縄県はすでにですね、ワシントン事務所を開設して、そこに沖縄の基地問題の専門家を派遣して、その方が今、ロビー活動をしています。そこまでもやっております。4ページです。そういう支持や現地の戦いに呼応して、県内でも非常に戦いが広がっています。丸一、市町村単位や地域での島ぐるみ実行委員会の結成が進んでいます。市町村単位で島ぐるみ会議を作ってですね、そこが費用を出して週1回辺野古の現地闘争に行くというパターンです。あるいは県民大会やさまざまな集会、カンパに応じていくということであります。4月19日、うるま市、これには資料に添付してあります。4月28日、西原町、ここは町長、議長、県議会議長が共同代表になりました。上間町長は、尾長知事を支え、現地で頑張っている仲間と共に行動していく。この運動のうねりを全国、全世界に広げるために組織の運動の取り組みを展開しましょう。そして5月11日、ここで私が自慢したかったことなんですが、資料はあったんですけど抜けてます。私が住んでる中城村民会議、このプログラムを入れたんですが、この村長はですね、知事選の時は維新派の下地さんを推薦した唯一の村長なんですよ。ところがその後、尾長市政、尾長県政の意思、そして県民の戦いを見てですね、変わってきました。中城村も村のすべての行政組織が村民会議に参加してですね、組織を作りました。そして他の市町村ではない唯一 PTA 連合会が
この組織に参加しております。このように各地でですね、これ30で書きましたけど、ちょっとオーバー20ですね、もう20の各市町村地域で島ぐるみ会などができています。さらに、那覇市の栄町市場、これは飲み屋街ですけど、飲み屋の店主や飲みに来る人たちが実行委員会を作って、そして辺野古の支援に行くという、本当に草の根の戦いも広がっています。なのに、辺野古基金の創設、主に経済人たちが中心になって呼びかけました。共同代表に宮城徳実、元嘉手納町長、これは保守会の重鎮と言われています。金出グループの会長、小谷森正さん。金出グループというのは、沖縄で建築、鉄工、商事、スーパーを経営している方です。カレウシホテルグループの平長慶さん。沖縄最大のホテルグループです。そして85歳になりましたが、満州開拓の体験者ですけど、沖ハム会長、そういう方々が共同代表になりました。今、沖縄で笑い話で言われているんですが、県民は金秀のスーパーで沖ハムを買って、カレーホテルのロビーで食べる。儲からないのはカレーホテルだけです。そしてさらに全国的に広げるために映画監督、宮崎駿、鳥越俊太郎、石原文陽氏もですね、名を連ねています。さらにこの共同代表、芸能人や文化人広げていきたいということであります。そして、小長知事も参加しました。5月20日時点で1ヶ月そこらで3億円突破しています。目標は 3.5 億。県外から募金が7割を占めています。一口200円の寄付もあります。ぜひ資料の19の3、口座が載せてありますので、参加者の方からのですね、ぜひ募金もお願いしていきたい。丸4、新基地反対闘争の拠点、名護共同センターが共産党園田で作られました。まさに全国海外から多数の訪問問い合わせ募金が殺到して全国の戦いの拠点になっています。新基地反対の DVD、美ら海辺野古も作成しました。これも英訳してですね、全世界への発信や今回の知事の訪米にも活用されつつあります。第2弾の県民大会編も作りました。そしてなんとですね、5番目、県外では絶対に起こらないだろうと言われる連合系と県労連系の組合、強いて言えば水と油の組合なんですが、同じ国家公務員で、組合が分かれているわけですけど、総合事務局がですね、わざわざ那覇から辺野古まで行かせて24時間体制でテント村を監視させ、そして撤去の指導をさせているわけです。それに対して5ページですが、2つの要素はそういう県民同士を戦わせるような、そういうやり方は絶対に許されない。ぜひその指示を撤回しなさいというようなことを述べています。戦いが水と油の労組まで一つにしてですね、オール沖縄で広がっています。飛ばしていきましょうね。丸7、漁場破壊を許される、美ら海を守る生かす海んちの会、実際に海で働いている、漁業者、水産業者、海洋学者たちが集まって組織を結成しました。そして丸8、海外にも大きく発信しています。5月には国連人権理事会審査報告書で、アメリカに対して改善勧告、沖縄は自己決定権がない、女性の人権が侵害されているということが勧告され、9月の、本会議でですね、ぜひ小長知事を出席させて証言させたい、そういう段取りまでなっております。
5番目、全国でもですね、取り組みが今日の船橋のように広がっています。丸3、大江健三郎ノーベル賞候補、宮本健一、大阪医大22名が埋め立て工事の即時中止を求める緊急証明を出しました。わずか1週間も経たないうちに22名が7000も超える学者文化人の声に集約され、5月20日、政府に提出しています。丸5、こうした小長知事の政治姿勢、そして全国での皆さん方の戦いがですね、ついに全国の世論調査でもですね、反対が逆転しつつあります。毎日新聞、政府の姿勢に反対 53%、34%、産経新聞ですらですね、評価しないが 44.7、評価するが 39.9。このように世論もオール日本となってですね、共にお互いに自らの戦いとしてですね、広がっています。そして丸6、これが非常に私たちが感動し、本当に具体的な戦いの連帯と感じているわけですが、当然辺野古にはですね、数万トン級の土を全国から持ってきて埋め立てなければいけません。その土の最終の候補地があります。瀬戸内、門司、天草、五島などですね。でそこの住民や研究者たちが集まって、絶対に地元からの土地は辺野古に、沖縄に搬入させないという協議会を作って、31日に奄美で結成大会を予定しています。奄美の方はわざわざ県庁に来られて、私たちはこういう取り組みをしています。ぜひということを述べていました。でそれに呼応する形でですね、沖縄県議会与党会派も県外土砂搬入規制条例の検討に入りました。いわゆる、外部からの昆虫とかさまざまなものがですね、県内の自然や生物を破壊する、そういう形での条例を作ろうとしています。丸7、福島県郡山でも沖縄に連帯する郡山の会が発足しました。その中で4行目、吉川代表が述べています。沖縄と連帯する動きが福島全体に広がってほしい。政府からの原発事故被害の犠牲を強いられている私たちと、米軍基地の犠牲を強いられている沖縄は、同じように抑圧に立ち向かっている。まさにこういうちょっとした全国の戦いの紹介の中でも、スタンド・ウィズ・船橋&沖縄、船橋とともに、沖縄とともに立ち上がろうの声が広がっています。芸能界でもですね、ミュージシャンの佐野元春さんが辺野古に来られて歌を作り、それを発信しています。最後ですが、小長知事が菅官房長官との中で述べた言葉です。私は辺野古の新基地は絶対に建設できないという確信を持っています。県民のパワーは私の誇りと自信、祖先に対する思い、それから将来の子や孫に対する思いが全部重なって私たち一人一人の生き様になっています。こういう形で粛々と進められるなら、建設するのは絶対に不可能になると思います。私もまさにそう思いました。辺野古の戦いは県民一人一人の生き様に昇華している。だからこそ、ああいう5万人、本当に老若男女、手を取り合いですね、参加しているわけです。知事選の中で、沖縄の戦いが日本を救うと、沖山会長が述べました。そして今、沖縄県民共通のスローガンです。沖縄県民は決して負けない、屈しない。なぜなら、勝利するまで戦うから。県民が持っている、いつも持っている、この
の新基地としない。これが沖縄の今のオール沖縄の信条であります。ありがとうございました。